おい、起きろ。ということでねこの大根芝居がね始まったところで、今ねベルテントの方が、完成しました。ちょっと見てもらいますね。こちらの方ね、ベルテントの方が、今完成しましたので、中の方のご紹介ねしていきたいと思います。まあ今までベルテントのね中が立てましたけど、今回一番かっこよく貼れたなと思ってますんでね。では中の方見てみます。まあなんということでしょう。でねでんということでね、これが一応ベルテントの中になります。中で4名から、これ一応これ6名になってるんやけどね、テントっていうのはマイナス1で換算するもんだということで、だいたい5名様がもう入ったらもういっぱいいっぱいになるかなと思う。まあ4名ぐらいが一番いいかなと思ってます。これでね、真ん中の方のワンポールテントの方でしっかりしますんでね。まあ台風の方がちょっと風が来てもこれでしたら多分おそらく大丈夫かなと思ってますので、この絨毯もね、姉さんが選んだ絨毯。まあ、いいですよね。かっこいいですよね。で、これに明日、泊まりに来ていただきますので、明日ぜひ、台風が来てますけども、楽しみにしていただきますのでよろしくお願いします。それでは、また